やりました。いやーもう嬉しい。みんなのおかげです。みんなのおかげです。人生でまさかオスカーに絡むことができるとはっていうのは本当に想像してなかった。40年ぐらいずっと VFX をやってるんですよ。でもこんな未来が待ってるとは思わなかったな。映画業界最大の祭典アカデミー賞のノミネート作品が1月23日に発表されました。日本映画の CG 映像はハリウッドの20年遅れとも言われてきた中、山崎貴監督のゴジラ-1が日本映画として初めて CG の技術を競う視覚効果賞の候補5作品の一つにノミネートされました。東京・調布市の山崎監督も所属する CG 制作会社白組では、監督やスタッフたちが固唾を飲んで発表を見守りました。いや、生きた心地がしないですね。五分五分なんで可能性がないわけではない状態なんで、可能性ないんだったら笑ってられるんですけどね。ちょっとなかなか久しぶりの緊張です。あんまり緊張しないんですけど、まあここまで来れただけでも本当に奇跡的なんで楽しみたいと思います。ここから先は。昨日は寝られましたか？結構早く起きちゃって、4時頃起きちゃって寝れなくなって仕事しましたあんまりこういうドキドキないじゃないですか。ここまでってありましたか、この人生で。ここまでのはないですね。まさかオスカーですからね。楽しみです。いよいよ視覚効果賞の発表の瞬間。やりました。いやーもう嬉しい。みんなのおかげです。みんなのおかげです。ゴジラが本当好きな人はいやーまさか本当にノミネートまでいけるとは、かなり最近はもうナーバスになってたんで本当嬉しいです。人生でまさかオスカーに絡むことができるとはっていうのは本当に想像してなかった未来ですし、ゴジラを作った時も全然想像してなかった未来なんで、すごく嬉しいし、なんか新しい扉が開いた感じがして、でも本当にこの人たちがやってくれたことなので、本当に感謝しながら本戦に向けてアメリカに渡ろうと思いますけれど、なんつうかね、もう本当に言葉できないです。嬉しくてよかったです。見えません。こんな嬉しいことって今までありました？いや、なかなかないですね。本当に40年ぐらいずっと VFX をやってるんですよ。でもこんな未来が待ってるとは思わなかったな。本当にずっと若い頃の自分に聞かせてあげたいですね。で、ありがとうございます。オスカーの雰囲気を楽しみたいなというふうに思いますけど、でもいけるんですね、本当にね。いやー、こんなことが起こるんですね。まだちょっと信じられないです。って今起きたらどうしようまだ今日の朝なんだとかいやー、はい、ありがとうございます。出演者からはお祝いのテレビ電話が。発表の5分後に WBS で放送した速報で再び歓喜。お願いします。お願いします。改めましておはい、めでとうございます。ありがとうございます。
1時間前、はい1時間前あもう1時間経ちましたか。早いな。どうですか、改めまして今のご心境は。いやまだちょっとドキドキしてますね。その瞬間がもう今日が嫌で嫌でしょうがなかったんですけど、どうなることやら本当に始まる前も言ってましたけど五分五分だったんで、すごく現場は温かかったんですけど、やっぱり僕らの売りが他のところはねすごく技術的な売りですけど、僕らは割とすごく少ない予算で頑張ったみたいなところしか売り物がなかったんで、それをどう評価されるかっていうのはすごく心配だったし、でもすごくアメリカの方たちは温かく迎えてくれてたんで、もしかしたらノミネートぐらいはしてもらえるのかなっていう期待もあってですね、その期待が邪魔だっていう感じでしたけど取れてよかったです本当に。はい、その嫌で嫌で仕方なかったっていうのはもう、はいみんなの期待がそうっていうかまあ自分の期待ですよね。期待するなって思うんだけど、やっぱどうしても期待しちゃう部分があって、それが取れなかったらそれはそれでちょっと切ないなというふうに思って、でもショートリストに入っただけでもすごく幸せなことなんで、まあダメだったらダメで十分対ショック体制はできてたんですけど、とはいえなんかもう来るのが嫌でしたね、その時間が。はい、でも歓喜の瞬間そうですね。やっぱ運動部系ではない人生を送ってきたんで、なかなかああいう歓喜の瞬間ないんですよね。本当初めてかもしれないな。なんかああいうふうにみんなでうわーって言って何かある瞬間優勝したみたいな瞬間って生まれて初めてかもしれないですね。幸せでした。監督前のインタビューでもはいおっしゃってましたよね、部活動にそう入ってないっていうか、スポーツ部じゃなかった。スポーツ部じゃないからね、なかなかそういう気持ちが爆発する瞬間ってなかなかないじゃないですか。映画完成する時もやっぱりこうゆっくり幸せっていう感じなんで、それがなんかこのバンって瞬間的に盛り上がる瞬間っていうのは本当に今まで体験したことないかもしれない喜びだったんで嬉しかったです。はい、それがアカデミー賞のノミネートっていうのそうなかなかないですね。そうですよね。ちょっと信じられないですね。その VFX 始めた時からもうずっとそのハリウッド映画のことを追いかけ続けてきてたんで、なんかそういう人たちと肩をある種並べられたという、ね、感じは本当なかなかこれからの人生でもないと思います。ゴジラが連れてきてくれたところだと思いますけどね。この人たちがそのアメリカでの、はい、いろいろアピール活動っていうんですか、なんていうんですか。そうですね。ベイクオフっていう、その投票権のある人たちの前でなぜ我々の作品がその VFX 的に素晴らしいのかってことをアピールしなきゃいけないところがあって、でまあ皆さん本当にすごいんですよ。やっぱりその技術的なもう本当に素晴らしい動物の毛のことを話されてたりとか、本当に群衆シーンをどう作っていったかっていう話をしたりとか、もうとにかく技術的に素晴らしいこともいっぱい出てくる中で、僕らはいかにその効率よくこの予算の中でたくさんの VFX のある程度完成度の高いものをどうやって作ってきたかっていうことを紹介するっていうベイクオフだったんで、まあ非常に原始的な方法、技術的にすごく人力でいろんなことやったりしながら、それをこうVFX の力ですごく本物に見せるっていう昔ながらの方法と最新の技術を組み合わせることでできたんですよとか、そういう話をしてきたんですけど、まあ結構それは受けて、多分ね皆さんそういうとこ通ってきた人たちなんですよ。特に重鎮の方々って非常にフィジカルな現場での撮影と VFX を組み合わせてどういうふうにやっていくかってことを一生懸命工夫しながら進んできて、で今かなり、CG でそういうことしなくてもできるようになってきてしまってるんだけど、ちょっと懐かしかったりするんじゃないかなと思って、その部分をすごく強調しながらベイクオフをやったんですけど、まあ現場すごい受けたんですね。皆さんすごいチャーミングな発表だったっていうふうにすごく言ってくれて、多分なんか
日本から来たポンコツ集団が一生懸命こんな風にやって作りましたっていうのを話してるのがちょっと可愛らしかったんじゃないかなと思いますけどね。でもそれでもねノミネートしてくれたんだから本当に懐の広い人たちなんだなっていうかすごく嬉しいですね。視覚効果の面でいうとどんなところが評価されてのノミネートにつながったと。どうなんでしょうね。でもやっぱりなんだろうな、すごく少ない人数で本当手作業で、クラフトマンシップというか本当に手作業で作ってるっていう感じが今新鮮だったんじゃないですかね。いろんなことがすごくシステマナイズされててパイプラインがあってみんなが本当に一つのちっちゃなパートをすごいたくさんの人たちでやるっていうのが今のアメリカの VFX の基本的なやり方ですから、我々のやり方は一人がワンカットをもう1から10まで一人で作ってでワンカットを仕上げて一つずつカットを仕上げていくっていうやり方で、あと普通は監督と作業する人の間にもう何人もチェックする人がいるんだけど、そういう人たちが全然いなくて監督が直接 VFX の人たちと会話することで効率を上げてるみたいなことしかね我々の売り物がないんで、そういう話をしてきたんですけどそういうことがなんか新鮮だったし昔ながらの感じが懐かしかったのかなっていう気がしますけどね。そういうところが皆さんの何か金銭に触れたのかなっていう気がしますけどね。なんかねみんなそうだね頑張ったねみたいな感じなんですよ。どっちかっていうと他のところはね発表するとみんながうわすごいテクニックだっていうすごいそんなことやってたのかっていう感じなんだけど僕らの時はそうだねそうだね大変だったねっていう感じがすごくしてたんで、なんかそういう思いで見てくれたのかなっていう気がしますけどね。はいすごい重鎮たちってなんかすごい方々とお会いしてましたね。そうですね。ベイクオフの時もたくさんの人に会わせていただきましたし、本当あれですね、クリティックスチョイスアワードって授賞式があったんですけど、その時には結構なスターたちと皆さんゴジラマヤさんのこと知ってて一緒に写真撮ってもらったりとか非常にミーハーなことをしましたやっぱねハリソン・フォードはちょっと衝撃でしたね。ハリソン・フォードいますけど写真撮りますって言われて当たり前じゃないですかハリソン・フォードですよねってインディ・ジョーンズでありハンソロでありっていうね、ハリソン・フォードと生で会えると思わなかったですね。びっくりした。でもそれ以外でも本当に憧れの監督たちとかプロデューサーたちとか本当になんかテレビの向こうとか映画の向こうとかでしか存在が確認できなかったような人たちと直接生で会って結構な時間ミーティングさせてもらったりして、いやちょっと、ね、脳が破裂するかと思うほど情報量の多い日々でしたね。彼らからもゴジラ映画についてなんかそうですだから、会いたいっていう連絡があってで行くわけですよ。見たよって言ってすごい良かったよって言われて、なんかちょっとなんだろう壮大なドッキリだって本当どうやっても会えないような人たちがみんな呼んでくれて本当会いたかったって君の作品が本当に好きなんだっていうことを言ってくれるわけですよね。なんか変な感じでしたね。不思議な感じでした。行かれるそのメンバーを選ぶ時の選び方、前お話伺ったんですけど、ちょっと今一度そうなんですよ。だから僕とそのスーパーバイザー兼そのプロデューサーVFXプロデューサーの渋谷は決まってたんですけど、あと2人どうやって選ぼうかって話だとちょっと選びようがなくてみんなその全スタッフがすごい貢献度が高かったんで選びようがなかったんで全員ちょっと自分以外で2人行くべき人間を選んでくれって言ってみんなから投票してもらったんですよ。そしたら昔からやってるチーフの高橋ともう本当に若者の野島が
かなり票を集めてて、いや結構ねやっぱり野島に世界を見せた方がいいっていう人が結構いて、なんかちょっとグッときましたねそれは。お前たちいいやつだなと思って。いやみんなすごい行きたいんですよ。みんなそんな機会ってなかなかないし、でもやっぱ野島に世界を見せた方がいいんじゃないかっていう人も何人もいて、そうなのかと思ってびっくりしました。いいスタッフだなと思いましたよね。それだけこの野島さんがみんなに推薦される押されるだけの理由が。そうですね。やっぱなんだろうな、一番世界を意識してんじゃないですか。みんなゴジラだっていうことですごく世界を意識してた感じありますけど、ゴジラってやっぱりいろんな国で見られる作品だろうなっていうんで、でもやっぱり最初からちょっと日本の枠の中じゃ収まりたくないっていうのを日本にいながらやりたいっていうのがいいですね。普通そういう人って海外出てっちゃうんですけど、やっぱ野島はなんとなく日本にいながら日本の底上げをしたいっていう意識があるっていうのはやっぱりみんなにクソ生意気なところも含めて愛されてるんじゃないかなと思いますけどね。クオリティだと言い続ける。そう監督にも遠慮なく言うって、みんなにも遠慮なく言うっていうのがみんな面白いんじゃないですかね。その野島さん以外にも他にも20代の若い方々も活躍されてましたもんね。そうなんですよ。だから本当にね、中堅が今焦ってるんですよきっと。あまりにもデジタルネイティブたちがあまりにも息を吸うように VFX をやるっていう人たちがたくさんいるんで、ロートルも頑張んなきゃいけないなと思いますけどね。刺激になりますね、お互い。そうですね。でもそこはなんか分裂しなくて下を潰そうとする上もいないし、下をバカにする上をバカにする人もいないしっていうのがいいチームなのかなというふうに思いますけどね。この先なんですけど、まはいだ1時間前に5作品にノミネートされたばっかりですけれども、この後はどう。いやもう勘弁してくれ。もう心臓が持たない。そのショートリストに入る時も結構なドキドキだったんですよ。で朝発表になって10本に入りましたって、ああよかったってなって、で今度ノミネートの5本じゃないですか。これでもうああよかったってなって、もうそれ以上見たら罰が当たりますね。でもアカデミー会場に行けるわけだから、そこはすごい楽しみたいなというふうに思いますし、一生に一度行けるかどうかの場所ですから本当に楽しみたいなと思ってますけれど。狙うはやっぱりトップの。なんでそういう話にしようとしてるんですか。だから勘弁してください。みんな期待しちゃいますよね。いやいやもうね、もう十分でしょう。もう十分です。ノミネートで。東宝の方が、はい、ノミネートの瞬間のはいはいはい、分析しながら、はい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 、ゴジラマイナスワンの時が一番歓声が大きかったでもね確かにそうなんですよ。だからなんだろうな、ゴジラマイナスワンね結構可愛がられてる作品としても、なんとなくなんか今までのハリウッドのもう本当にゴージャスな素晴らしい VFX の作品とは全然毛色が違う、なんか東の島国の人たちがなんか一生懸命作って手作り感あふれる VFX で乗り込んできてるっていう感じが多分ね、なんか可愛いんじゃないかなと思ってるんですよね。だからもうそこを尽くしかないみんなのなんか孫をめでるような感じをちょっとそこを刺激するしかないとは思いますけど、まあでもね、ノミネートだけでも本当に十分です。はい。他の4作品も、はい、出てますけれども、はいはいはい、もう納得の4作品ですよ監督。いやもうでもね本当ショートリストの10本のそのベイクオフでいろいろ見せてもらったんですけど、もうなんかね勘弁してくれって感じでしたよ。みんなレベル高いことですよね。だから本当なんでここにこのポンコツ集団が混じってんだっていう感じだったんですよ。だからそこからするとね、もう身に余る光栄ですから。ありがとうございます。じゃあまた引き
続きはい注目させていただきます。ありがとうございます。よろしくお願いします。ゴジラ -1 では20代の若いクリエイターも CG 制作で力を発揮しました。中でも25歳の野島さんは海の CG を担当するなどし、作品の象徴的なシーンを作りました。発表されたばかりですが、今のご心境はいかがですか、率直。いやなんかもう本当こんなことあるんだっていうそれだけなんですけどいやなんかなんていうんですかね、本当にこの1ヶ月ぐらいそのショートリストに入ってからなんかもしかしたらノミネートされるかもしれないとか、いや無理なんじゃないかみたいな、なんかこの社内でもみんなでいろいろ話して、いやさすがに無理でしょとか、いやいけるかもしれないよみたいなのがこう本当にいろんな話でなんかこう終了の瞬間みたいというか、この話の終わりがおー本当に入ってるみたいな、なんかもうあそこに出た瞬間になんかもう手がしびれるっていうか、うわーってなりました。すごい湧きましたね。湧きました。熱気がすごかったです、皆さんの。この発表の日を迎えるまでは野島さんはどんな過ごし方をしてたんですか。あれですね、ベイクオフっていうのに参加して、一応プレゼン的な感じなんですけど、それにもう本当にアカデミーオスカーの舞台でプレゼンするっていうので、いやさすがに怖すぎてもうめっちゃ頭真っ白になるだろうなと思ってたんですよ。で頭真っ白になってもこれだけはまあ用っていう、僕はなんか趣味でもともとやってましたっていう話を、それを山崎さんに、まあ、君はこれを言えばいいんだよっていう、とにかく、まあ、なんか忘れてもこれを言おうみたいなで決めていったら、しょっぱなに山崎さんが全部言っちゃったんですよ。あれでそれ僕はもう本当に緊張してるから同じこともう一回言うっていう趣味でやってる人がいるんですって紹介されて、あ趣味でやってましたみたいななんかそれ以上出てこなくてそういう感じで貢献できたか、本当に全然貢献できなかったかもしれないですけど、趣味でやってるよっていうことだけを伝えたと。それだけは伝わったらしいって大丈夫かなって、そんなそれはもう東宝さんともこういうことアピールしようみたいなのを決めていったんですか。いやそうなんですけど、やっぱりなんていうんですかね、結構平等っていうか公平な感じでやる場なので、あんまり事前に決めちゃうとか質問内容を聞くとかはないっぽいんで、本当にその瞬間に挑むみたいな感じでしたそんなにそうですね、打ち合わせみたいななんかリハーサルはありましたけど、まあ、そこは全然別の内容を話してみたいな。その4人で登壇されたと思うんですけど、4人でそれぞれがお話しされたっていう感じなんですか。一人何か一部門いう感じで、僕だけ同じことを言ってしまったっていうもうちょっと何か言いたかったなって、終わって壇上から下がった一歩目ぐらいに、もうこれもあれもこれも言えばあれも出てきたのに、なんであの時何も出てこなかったなんか不思議ですよね真っ白になるんですいか。やさすがにそう思ってたのになるだろうって予想してたのにやっぱなっちゃうっていう、なんでなんですかね急にでもそれが効いたのか今回の結果につながったそれが聞いたんですかねまあそうですね、本当会場プレゼン自体はすごい盛り上がったので、そうですね。関監督も言葉にならないっていうようなことをおっしゃってましたけれども、改めてどうですか、なんか実感ありますか。そういう意味ですと全然実感はなんか本当になんかすごいことが起きたのか起きたんだよなみたいな感じですね。なんか今うちら身内で盛り上がってるだけなんじゃないかみたいな、夢を見て本当に起きたんですかねこれみたいな、ちょっと現実として思えないぐらいの。ちょっとそうですね、あまりにでかい大きなショーなんでそうですね、アジアで初めてってことですもんね。そうらしいですよね。なんかもう VFX っていうのはそうですよね、なんか外国映画としてもすごい全然ないらしいですよね。アメリカ以外で3作品ぐらいとかさっきちょっと聞きましたけど、そこはちょっといろいろ詳しい情報あると思うんですけど、い
やだからでも本当に日本の VFX ってようやくここまで来たんだなっていう。でも僕全然あれなんですけどね、その昔からやってる、いやこれ山崎さんが言うセリフっていうかなんで僕が言うんだってなりますけど、いやでもそのまあなんていうんですかね、小さい時からこうハリウッド映画とこの邦画っていうのをこう見てきて、なんかやっぱり差を感じるじゃないですか。いやでもここまで来たんだなっていう、なんかちょっとどこか他人事な感じもありましたけど20年遅れてるっておっしゃってましたよね、アメリカのそうですね。そんな感じはちょっとしちゃうなっていう。その新島さんが20年遅れだっておっしゃってた中からこの5作品にノミネートされたっていうのは。いやだからどうなんですか、そのいや本当何が起こってるんだって感じですいやよく本当にこんな世界の5作品に入ったなというそうっすね。金島さんが作る時にそのハリウッドの映画を 見ながらやってますと、画面に並べながらやってますとおっしゃってましたけど、野島さんが作った映像を見ながら作るハリウッドの人が現れるかもしれないいやそうですね、そんな日もいつか来るのかやっぱりその作る時にはやっぱ世界クオリティにしなきゃとか世界の人に見てもらわなきゃいけないんでっておっしゃってたのがすごい印象的だったんですけど、まさにそれが今現実のものになってますね。ちょっと僕は早すぎるなと思いましたけどここでみたいな、もうちょっと貯めてからじゃないんだみたいな、もうドローンってもう急に発射みたいなそうですね。そういう意味でもびっくりされてるんですかね。そうですね。そのだから前回のその取材をさせてもらえた時はそういう気持ちだったんです。まだ、まあ、一応今こう始めたところですっていう気持ちだったんですよ。その世界レベルになりたいなっていうのを今ここの時点でここから頑張っていきますみたいな気持ちだったんですけどあれって急にいやでも僕はやっぱり本当賞はいただいてもやっぱりまだまだそんなここで足踏みしてる場合ではないと思っちゃいますけどもうどんどん先に進みましょうっていう感じです今まだ発表されたばっかりですけども、今後の直近で目指すところっていうのはどうなんでしょう。